皆さんこんばんは。大分県文豪の青年団七色ベース団長の高っちょ親方です。いつもですね、七色ベースをご支援いただきありがとうございます。さあ、今日ですね、今収録しているのが2020年の11月27日でございます。さあ皆さん、問題。11月27日は一体何の日でしょうか？考え中、考え中、終わり。さあ正解は、お、よくご存知。そう、七色ベースの誕生日なんですよ。2010年11月27日、七色ベースが設立総会をもっていよいよ船出が始まったということでございます。え、ということは今2020年11月27日ということは、なんと七色ベース10周年を迎えました。イエッ、めっちゃ無理でですね、おかげさまで文豪の青年団七色ベースが、活動10周年を迎えました。本当に皆様、いつもご声援ありがとうございます。まあ、今夜実はですね、先ほどまで、10周年記念ということで、団内で調理会をして、お祝いをして、これから11年目も頑張っていこうというですね、そういう話もしてまいりました。今回ですね、私も設立当時の4人のメンバーでですね、の一人でございますし、現在団長しているということでございますので、七色ベースを代表して、お礼を申し上げますとともに、この活動の10年間を振り返りたいと思っております。4人で始まったメンバーも、10年経っていろいろありまして、今15名のメンバーでですね、登録上はですけれども、活動しております。その中でいろんなことをですね、例えば文豪のカルタなんていうのもですね、市民の方と協力いただいて、読み札ですね、絵札ともに109ですね、できました。そしてね、全国地域青年活動ですね、実践大賞、いわゆる青年団の MVP もいただくことができました。いろんな本当に出会いや学びに感謝です。またですね、いろいろ10年間ありましたけども、これからですね、今から、その10年間ではどういう活動をしてきたのということでですね、活動のスライドショーをご紹介いたします。いろいろ活動をやってきた中で、特に、七色ベースが主催や、準ずるレベルの活動のみをご紹介いたします。それだけでもやっぱ10年あるとですね、本編賞味12分ぐらい動画あります。スライドショーがメインですけれども、ただ一つ皆様にご紹介というかですね、ご了承いただきたいのは、今回はあくまでもその主催レベル、本番の活動のみをご紹介しております。これ以外にもですね、たくさん会議やですね、作業準備も行ってきました。また青年団以外の活動にの団体ともいろいろコラボをしたり、また
恋に疲れたら帰っておいで。君が育ったふるさとへ、ふるさとへ。村だっていいじゃない、そこには友がいる。I want you.「そこには友が」
旅に疲れたら帰っておいで。君が遊んだふるさとへ、ふるさとへ。谷だっていいじゃない、そこにはなさい。動体視力がほんと10年間いろいろありました。本当に皆様ありがとうございました。まあ本当ですね、この一部の活動のみなんですけれども、結構まあいろんな活動を10年間でさせていただきました。もう本当に改めまして関係者の皆様、応援してくださる皆様、本当にありがとうございます。本当に支えられてこの10年間やってきました。そしてまあ2020年ですね、の土台のですね、2020年内の活動はもう本日11月27日をもって終了。そして明くる2021年からいよいよ11年目、11期体制に入ります。まあいろいろこれからですね、活動は決めていきますけれども、まあこの1年間はですね、まあいろんな、例えば文豪のことをもうちょっと知ったりとかですね、もしくはこの、まあ、文豪ので活動している仲間たちといろいろ他の団体とかですね、それぞれが知ってる、まあ、メンバーとか、それぞれが別で活動している団体とつながったりして、こう例えば何かイベントがあった時、あ、ナナリベース皆さんちょっとよかった、一緒に来てくれない、加勢してくれないとかですね、そういうまあいろいろとですね、頼られる存在にもなりたいなというような11年目にしたいと今考えております。まあですから皆様いろんなですね、これからもいろんな方にお世話になると思いますので、ぜひあのこれからも七色ベースをですね、変わらず、まあそれ以上にもしくはですね、応援いただきますよう、よろしくお願いいたします。まあ七色ベースは本当にまだまだですね、微力で頼りないかもしれませんが、まあ、できることから少しずつ頑張ってまいりますので、どうかよろしくお願いいたします。それでは今回ですね、七色ベース設立10周年を迎えましての、まあ、挨拶と、そして感謝の気持ちを述べさせていただきました。最後までお付き合いありがとうございました。もしよろしければですね、いいねボタンですね、高評価、そしてチャンネル登録も、ね、もしよろしければぜひお願いいたします。これからもですね、少しでも、まあ、動画やブログを通じて文豪の詩のこと、また青年団のこと、それと私ども七色ベースのことをですね、少しでも興味を持っていただける方が、ね、増えることを願っております。本当増えては幸いでございます。どうかこれからもよろしくお願いいたします。それではまた。